はい、ジュラシックワールドアライブ、ロックド邸宅の書斎までやってきました。今日もバトルやっていきたいと思います。さあ、このアカウントは無課金でやってますので、なかなか恐竜を強化したり、ブースを購入したりできないんですが、そんな中で戦っていく様子をですね、応援していただければと思います。はい、なかなか出てこない。おっと、珍しく AI かな。このアカウントね、なかなか AI とさせてくれないのは、多分自分と同じレベルの人がいっぱいいるということだと思うんですけど、おっと、AI か？はい、AI 来ましたね。久しぶりだな。はい、AI はラッキーですね。ここは勝っておきたいとこですね。ただ最近 AI ね、強くなりましたよね。と思いますよ。なので、ちょっと本気でやらないと勝てないです。さあ、ソロドロからいきたいと思いますけど、さあ、これで先手が取れましたので、はい、もういきなり打っていきます。来いと。さあ、これで向こうは牽制を打ってくるんですが、先手が取れていないので、ここで結構ね、このぐらいであれば1倍ぐらいで倒せちゃうと思うんで、これでかなり有利になりましたね。さあ次2倍が打てる状態で、さっきの即時妨害が効いてんだな。2倍があまり効かないと。これでもう一回向こうは、はい、減速打ってくる。減速打ってきてもこっち側が先制持ってるから先制使うけどな。ドラコでも出してくる。おお、ここで変えてくる。なるほど、そうきます。はい、ただこっち一回打てるので、はい、これで打っておけばいいと思います。さあね、プテロベクサス厄介ですね。さあこれで、はい、これより早いのを出していきたいんですけど、はい、ここはですね、向こうのね、いろいろ打ってくるのが厄介で、こっちが先手が取れて一回で倒せないので、もうドラコを出します。継続ダメージ持ってるやつはね、ちょっと厄介なんでね、先やっといた方がいいですね。さあ、これでいいと思います。さあ、これで向こうは何出してきますかね。ここでインラップですか。なるほど。はい、ここは、はい、ちょっと一回では倒せないので、一回出ておきましょう。はい、一回出ておきます。さあこれでですね、1個打って次2倍打ってくるのでちょっと厄介なんですよね。なのでちょっとインラップに変えますけど、さあこれに対して向こうがですね2倍を打ってくるので、これに耐えられないときついんだけど、耐えられれば、はい、ここで、はい、1回こっちが打ちます。向こう回避打たないのでこれでいいです。さあ向こうは次で倒しにかかるんですけど、ただここでねドラコを持っているので、ここでユタシノを出しておきながらの、ドラコでもいいんですけど、ただこれで勝てそうなのでここでもう打っておきましょう。これ交代してこない？これ楽勝でしたね。はい、一応ねドラコもう一個出てくるのは心配なので、今ドラコを温存したんですけど、勝つことができました。さあ、まあ AI なのでね、ポイントもらえないんですけど、さあフランキーもありましたのでフランキーを開けていきたいと思います。さて何が出ますかね。移動速度にタルゴ、ステギ、ドラコ。はい、ではやっていきましょう。さあ次ね、勝ったら10体になりますから、勝って終わりたいとこですね。さて何が出てきますでしょうかね。さあ組み合わせですね、見ていきましょう。はい、これはもうね、はい、これからしかないですね。さあ問題はね、相手が何が出てくるかなんですけど、まあドラコいますから結構有利ですが、できれば耐性持ちじゃない、移動速度を落とせるやつが出てくると嬉しいんですけど、さあ何出てきますかね。なかなか出てこない。バグってるかもしれないな相手。
バグってるっていうことをちょっと想定しながら戦っていきたいと思いますが、最初の1ターンで1倍を出してくるとバグってる可能性がありますね。はい、これであれば、あ、2倍打ってきますね。ということはバグってはないですね。さあこれで29ですか、デルタ。ほう、さあこれでスピードが落とされたら向こうはどうしますかね。はい、2倍打たないと倒せない。これで交代してくるかな。でも2倍構えられてるからこれで次ね倒されちゃうので、すごいな、29か。さあ向こうは一応生きてるっぽいってことが分かったんですけど、さあこれ1ターンで倒される、1715だからギリギリ耐えられるかな。ギリギリ耐えられれば、はい、向こうはおそらくねこれで倒せないと思うんだよな。あ、クリティカル出たな。クリティカル出たら倒せないよ。くう、そうきたか。さあこれで厄介になりました。次2倍が来るので、2倍に対してどのぐらい耐えられるかなんですけど、はい、回避来ましたか。はい、これは当てていきましょう。さあこれが当たらないと次のターンでやられちゃうんだけど、次もね、次でも倒せないので、クリティカルが出ないと残るので、ここで1回打っておいて倒せれば、あ、これでだいぶ楽になりましたね。さあドラコがいる状態でこっちが先手が打てる状態になってますので、これでいいと思います。さあここは、はい、2倍を打っていった方がいいかな。はい、2倍打ってきます。あ、 1.5 かな。さあ即時妨害打ってこないときついよ。即時妨害打ってこない。ほほう、そうですか、そうですか。はい、これで倒した気になっているんですけど、こっちはドラコを持っていることを隠しているので、おそらくこれでインラップで戦ってくるだろうっていうことを見ていると思うんですけど、ここでドラコを出します。はい、これでね、おそらくね即時防御かなんかをね構えたと思うんですけど、残念ながらダメですね。はい、ということで、はい、勝つことができましたね。はい、よくやりました。ということで、はい、5153ということで、若干まだね過去最高には届かないのかな。明日期待しましょう。ではまた明日。